はい、再び改めまして。さあ、今回はね、編集でどんな動きするかというのを見ていきましょう。MacBook Air ですね。8コア、8コアの16コアのニューラルエンジン、8ギガメモリーですね。142,708円。これ税込みで、税抜きが12万円台だったかな。このレベルでどんな感じになるかっていうのをちょっと見ていきましょう。はい、それでセッティングなんですけども、今撮ってるのは、これ ZV-1 です。4K で撮ってて、PP10 では撮ってます。7S3 と一緒の条件になってくれてます。画面は 7S3、私の顔は今 ZV-1 です。はい、まあ、ダヴィンチ行く前に、手が邪魔かな？あ、大丈夫？プログレードの、256GB の SD カードです。コバルト。これじゃないと、イントラで、スローモーションとか 4K で撮れないんで、これにしてます。で、カードリーダーは、やはりプログレードの SD カード2本差し込めるやつで。ラインも含めて早いんで、一応 MacBook Air が許す速さでは入れることができます。もう一つは、スキャンディスクですね。スキャンディスクの 1TB。確か2番目ぐらいのグレードの速さになりますね。一番下のグレードではなくて、まあ、なんでこれ使うんだいっていう話だとですね、MacBook Air のハードディスクが500で、アプリケーションとか入れた結果、300ギガぐらいの空き容量になってるんですよ。オールイントラで20分取ったやつでも結構な量なんで、まあ、実際の運用としては、ハードディスクに入れるんじゃなくて、この SSD とかにデータをこっちに取り込んで、これつなぎながら、ダヴィンチリゾルブで、編集するのが、速さ的に問題なければ、まあいいかなと思って、そうもしても、どんな編集ができるかっていうのを試してみましょう。これとりあえずつけます。ここに、いろんなものを入れるようにしてます。これ8月24日。今日いつだ？ 25。はい。これさっき撮った、MP4 なんですけど、約20分だったかな？ 25 分ぐらいで、55ギガ。すごいね。オールイントラで撮るとこんな感じです。で、こいつを、やっぱりなんか、はい。はい、スタート。今ちょうど25分ぐらい。あ、タイムストップウォッチすればよかった。約表示は3分ですね。カメラは一旦止めるね。50ギガまで来ました。ストップウォッチ30秒ぐらい遅れたのかな。まあ、55ギガをさっきの組み合わせで、ストップウォッチをしてから3分14秒で、まあ、プラスアルファっていう感じで。あ、ピーちゃん帰ってきた。ではもう早速ダヴィンチの方に取り込んじゃいましょう。今現在デフォルトだと HD になってるんで、プリセット組んでるんで、この 4K30p ですね。これ撮ってるんで 4K30p でロードしましょう。あれ？はい。これまあ全部スタート前までは変えることができるんで、ウルトラ HD になってますね。で、私は、30フレーム。その他いじってるのは、カラーマネージメントの、サイエンスはダヴィンチの YRGB で、タイムラインは709のガンマ2.4。まあ、これ普通に書き出すためなんで、このようにしてるんですけども、その他いじってませんけど、ここですね。3D ルックアップテーブル、まあ、ラットの、インターポリューションっていうのを、ここを、普通だと多分トリリニアになってるんですけども、これをテトラヘドーラルにしてます。これ、当てるラットが、まあ、こうしとけっていうことなんで、こうしてあります。で、この状態で、ファイルを読み込みます。私の場合、ゲームについても画面映して収録するんで、まあ、少なくともタイムラインが2つになるんですよね。で、これさっき画面録画したやつをエアーに入れて、反応しない、あ、反応した。はい。あ、救急車だ。もう本当に、一日何回通るかわからない。もうコロナにしても、もうコロナじゃなくてもね、病院入れませんからね、気をつけましょう。で、今、ダウンロードにデータが来たんで、これを SSD に、iPhone のデータも入れてあげます。で、これをダヴィンチのメディアプールに入れてあげます。はい、これで完成。iPhone もこれ縦画面で、11 Pro Max だと、縦で、ほぼ 4K の縦のサイズと同じなんですよね。だから割と重いんですけど、
Mac で編集するにおいて、iPhone で撮ったデータってすごく軽いんですよ。だから結構負荷にならない。で、もう横でもそうなんですけど、普通にこれで iPhone で撮った 4K データとかも Mac で編集するとサクサクなんで、まあ、それも Mac の良さですね。まあ、iPhone 使う場合において、S3 のデータをタイムライン流しちゃいましょう。はい。タイムライン1本だったらね、カット画面で、スピードエディター使ってやるのがいいんですけども、2つのタイムライン並べた時の編集って、スピードエディターだとやりにくいんですよね。2つ並べる場合は、編集画面でやってます。で、これ今、ノーマルの画面ですね。フルで見てみましょうか。これ何もしてない状態で、再生すると、これも最初から入ってますけどね。はい。という意味合いです、ね、全く、まあまあとりあえず再生とかについては問題ない状態ですね。と一応動きですよね、まあ、まずもってはデータ重いデータが動くかどうか、もうめちゃめちゃ、まあ一応飼育は全然問題ないですよね。全然全く問題ないですね。編集だと LKJ でやるんですけど、2倍速、3倍速、4倍速、問題ないですね。後ろ戻しも問題ないです。もう見る分に全然問題ないですね。通常の編集だと、トラックモノに変えて、ノーマライズしてます。ノーマライズさせて、音は今、少しね、ノイズが入ってるんで、後ろで扇風機回ってたりしてますんでね。よいしょ。と、フェアライトなんですけど、この画面で、エフェクトで、ノイズリダクションをかけてます。よいしょ。超一番簡単に、自動でかけてます。最初リセットかけといて、ここも自動で。どうなったかとか、確かめません。きっといい感じでしょうと。あとチャンネルで、自分の声の、一番ハイパスですね。ハイパスだけ、切って、使ってます。だから2つだね。2つ。もう音に関してはこれだけですね。よっぽどすごい風切り音があるとかそういうこと以外は。もう部屋打ちだったらそれぐらいですね。であとは、カラーですけども、PP10 で撮ってるんで、88で、濃度をちょっと増やして、最初の濃度に、前言ったっけ？リーミングラット使ってるんで、リーミングラットの、明るい方使っちゃおうかな。暗い方だと結構沈んじゃうんで、これ。はい、これをバシッて一発当ててます。これ今かかってる状態、かかってない状態、かかってる状態っていう感じですね。この後に明るさを戻してあげてます。ホイール出して、ハイな部分とローの部分をこう広げてあげれば、ハイダイナミックレンジでデータが戻ってくるんですけど、結構中域が暗めなんで、私最初から、ガンマの方を上げてます。で、ガンマ上げることによっても、ハイも上がってみたいな。で、よっぽど、その、中域が、ちらちゃけて見えちゃうな、最終的に見えちゃうなっていう時以外は、もう、ガンマまず上げて、で、原因。で、今回ここの、右側のカーテンのところは、もう別にすっ飛んでいいんで、ちょっと飛ばしちゃって、外も見えないようにして、ちょっと明るさ重視。で、リフトについて、下ですね。下については、ちょっと下げてあげると、まあ、パキッとしてくるっていう、そういう感じですね。顔が、まあ、このままでも構わないですけど、私の顔なんかどうだっていいんで、最後に少し、彩度乗せてあげると、血色が良くなるんで、彩度を、まあ、5とか6ぐらい。乗せすぎちゃ乗せすぎなんですけど、乗せてます。ノード3本、ちょっと、これがね、実際処理としては遅くなる要因なんですけども、
この3つのノードを大体載せて、色変えたところを取って出し、色変えたところを取って出しと、こんな感じで仕上げてます。で、これでやっていきましょう。はい。まあ、これぐらいですね。で、あとは編集していくっていう、そういう感じですね。今、そこ載せたところで飼育がどうかっていうのも問題ないですね。もう全く問題ない。動きは問題ないです。はい。あとは、そう、通常で iPhone の画面を入れるっていう作業があるんで、これ上のところに載せてあげて、はい、まあこんな感じね。なるほど。ね。で、これ画面を、位置を、まあ今回左側に移しましょうか。左にピピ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 って移して、まあ、ちょっと隙間、まあ今回ちょっと隙間ありにしようか。隙間ありにして、こんな感じでやると。で、これ当然2画面になってるんで、まあ、2つのタイムラインになって、1タイムラインよりは遅いし、しかも、タイムライン1はオールイントラで、上は、iPhone の録画データですから、ズッキリしたデータではないわけですよね。で、そこの、今、飼育だけ見て、まあ、そんな、問題ないですね。はい。動きも、特に何か重くなることもないです。バックも、重くなることはない。一旦ちょっと切ってみましょうか、編集的に。で、もう、全然、普通通り動きますね。はい、問題ないですね。ちょっと戻します。はい。再生ヘッドの動きも、特に、再生停止、再生停止がすごい遅れるということもないんで、十分使えるレベルかと思います。